楽しませてくれよ。あんた髪が崩れてるわよ。え、本当に？後で直さないと。生きて帰れると思わないこと。退くわけにはいかないんです。やっちゃう？出してる！すぐ来ないよ！みんな！決着をつけるわよ。その身に刻め！せっか！熱レイザー！ジャと交わりし、悪しき魂セイクリッドブレイブ！おいよ！遊ぼうぜ！セイクリッドブレイブ！行こうぜ！楽勝楽勝やな。ユナもだいぶブラッドシンに慣れてきたんじゃない？なんや、カナボンもうちに縛り上げてほしいんか？言ってないよ、そんなこと一言も。試しに縛ってもらえばいいじゃねえか。ハムの気持ちがわかるかもしんねえぞ。やだよ。じゃあビシャスが縛ってもらえばいいじゃないか。ハムの気持ちがわかるよ。え？なんでハムの気持ちなんてわかんなきゃいけねえんだよ。まあまあ、喧嘩せんと、二人とも仲良く縛ったるわ。案外新しい快楽に目覚めるかもしれへんよ。やだってば。それに、二人も縛っちゃったら戦力的に危ないから。おー。せやね。ほなら、間を取っていつ縛ったればええか。だな。それが最善の戦略ってもんだ。絶対違うと思うよ。楽しませてくれよ。作戦Bだ。体当たって砕けてこい。そんな作戦ないから。気をつけろよ。暇だと味方撃っちゃうから。それ流れ弾じゃないよ。ヘルスクロス。着をつけるわよ。
交わりし、悪しき魂でイクリットブレイク。今、真面目に戦ってた？だって気が乗らねえんだもん。いい修行。倒してもキリがない。漁師やったら大漁って喜ぶとこなんやろけどな。うちはもうお腹いっぱいや。海ってこんなに魔物が多いものなの？いや妙だ。この魔物どもの異様な殺気、何かに怯えてるみてえだ。怯えてる？魔物が？今度は何だ？海の中から何か上がってくる。大きい。これは大物さんの登場やな。攻撃が来るぞ。みんな伏せろ。でも船が。やられたのは甲板の下か。動力室が無事だといいが。あかん、船尾の方からも魔物や。何？こんな時に。インジス、ユナ、ここは俺たちに任せて、船尾の魔物をお願い。しかし、これ以上船を壊されるわけにはいかないでしょ。大丈夫、こっちにはビシャスがいるから。ビシャス？迷ってる時間はなさそうやな。仕方ない。カナダ、ミズナ、ビシャス、ここは任せたぞ。こいつを何とかしなきゃ。やろう、ビシャス。どうしたのさ、ビシャス。来たな。やべ、おった。気持ち悪い。やっぱ積んであった酒樽ごと行ったのがまずかったな。しかもこの船の揺れ、まずれよ、まずれ。ってことで俺ちょっと横になってっから、ここよろしく。ちょっと何言ってるのさ、ビシャス。このトガオに肝心な時になんて使えないの？まずい、来るよ。私たちだけでやるしかない。大丈夫、すぐ終わるわ。やべ、無理。無理はこっちだよ。二人だけでこんな大きいの相手なんて。仕方ないわ。ビシャスを海に放り込んで魔物の注意をそらしましょう。それしかないわ。ミゼラ、どさくさに紛れて始末しようとしないで。
をその身に刻め。ジェッカーブレスレイバン、イグナイトピア、咲き乱れる知らぬ稲の命をおふりしそうか。プリムペールロンド、やっぱり二人だけじゃ。弱気になるな。え、誰？セネル・クリチ、マリントルーパーだ。マリントルーパーって確か海難救助の。話は後だ、今はこいつを片付けるぞ。分かった、よろしくセネル。これでだ。これだけの大物は久しぶりだな。ありがとうセネル、おかげで助かったよ。俺はカナダ、こっちはミゼラで、あそこで寝ちゃってるのがビシャスだよ。気持ち悪い、死ぬ。今楽にしてあげましょうか。あいつに襲われてこの余裕、大した玉だな、あんたたち。あいつって今の魔物のこと？ああ、ごく稀に出没するんだ。明らかに他の魔物とは違うが、正体はわからない。一体何なんだろうな。カナボン、お嬢、生きてはる？その質問は意味があるのか？死んでいたら返事ができないだろ。分かっとるわ、ユーモアのわからん人やな。よかった、無事だったのね、ユナ。あとイージスも。ついで感があるのは気のせいか。おや、こっちのピッチリパツパツ服の兄さんはどなた？誰がピッチリパスパスだ。お前喧嘩売ってるのか。ごめん、ユナに悪気はないんだ。ただこういう性格なだけでさ。それよりまずいことになった。どうやらさっきの大型の魔物の攻撃がマナを動力に変える変換器に直撃していたらしい。このままではこの船は全く動けない。
とか陸地に着いた。一時はどうなることかと思ったよ。ほんまや、根性人魚として生きてくこと覚悟しかけたわ。なんで綺麗なもんになること前提なんだよ。半魚人かもしんねえじゃん。女は人魚、男は半魚人、海の神様がそう決めてくれはったんや。嘘つけ。嘘やからな。こいつは。それよりありがとう、セネル。セネルの船が俺たちの船、ここまで引っ張ってくれたおかげだよ。礼なんていい。マリントルーパーとして当然のことをしたまでだ。あのまま遭難でもされたら夢見が悪いしな。しかし困ったことになった。まだ年見なは遥か遠くだというのに。セネルだっけか。お前海の専門家なんだろ。船直せねえの。簡単な応急処置くらいはできるが、転換期となると手が出せない。その筋の技術者に頼むしかないな。技術者か。そんなのどこにいるんだろう。どうした、ユナ。これな、魔物に攻撃された部分に張り付いてたんや。何やろう思って。結晶みたいだな。綺麗ね。だが迂闊に触らない方がいい。魔物から出てきたものだ。どんな成分かわからないぞ。いいつ、そういうのはうちが触る前に言ってくれへん。言う前に触る方が悪い。なるほど、そうか。お前たち運がいいな。え、何？マリントルーパーの間で共有してる地図で今調べてみた。この辺りの村にちょうど腕のいい技術者がいるらしい。まあこうなったのも何かの縁だからな。村は近いし案内してやるよ。ありがとう、セネル。おおお、お前いいやつだな。伊達にピチピチしてねえじゃん。ピチピチ言うな。村までの道は魔物もいるらしい。気をつけてついてこいよ。うん、本当にありがとう、セネル。
楽しませてくれよ。流れ玉に気をつけろよ。暇だと味方撃っちゃうから。それ流れ玉じゃないよ。俺がみんなを守ってあげる。作戦 B だ。カナタ、当たって砕けてこい。そんな作戦ないから。はっ、虚空を引き裂く在庫をその身に刻め。セッカーレッツレイザン。セーナーの圧力そこへファイルマインド。バーン、こいつはやるよ。マジでやっちゃう？俺が終わらせてやる！これでどうです？ブラッシャリオ！行くよ！じゃあ俺は全力でサボるわ。真面目に戦ってた？だって気が乗らねえんだもん。幸先が悪いな。こんなにすぐ船が壊れてしまうとは。しょうがないわ。だってあれはビシャスが悪事を働いて手に入れた船だもの。なるほど、そら縁起悪いわな。因果応報というやつか。なーに、くだらねえ迷信みたいなこと言ってんだよ。悪いことしたら罰当たるってんだ。俺なんかとっくに100回は死んでるっつの。それもそうね。とりあえず1回目の死は今でいいかしら。日常会話に物騒を投げ込んでくんじゃねえよ。いいわけねえだろ。船で肝心な時に役に立たなかった恨み忘れてないんだからね。お嬢、怒ってはるな。なんとかせんと寝込み襲われても知らへんよ、ビシャス。肩でも重みしましょうか、お嬢様。いや、変なとこ触りそうだし。いや、ミズラに触るほどのものはないだろう。言うなならともかく。いつ、うちのことそんな風に見てた？見損なったわ。ユナ、イージスを拘束して、その間に灰にするから。よせ、やめろ。違う、誤解だ。俺は物理的な面積の話をしただけであって。面積ああ、確かにミゼラは面だな。体積にも値しないと言いたいの、イージス。言ってない。曲解をするな。あんか話せ、ユナ。だって熱い。それ以上火を近づけないでくれ。にぎやかだな、お前の仲間。なんかごめんね。キュー。一気に切り抜け！流れ玉に気をつけろよ。暇だと味方撃っちゃうから。それ流れ玉じゃないよ。
ないんです。これでどうです？ブラスタリオン、それよ、在下の質素の身に刻め、せっかフレッツレイザン、俺がみんなを守ってあげる、これが最後だ。サッテンビーナー、彼方当たって砕けてこい。そんな作戦ないから。今真面目に戦ってた。だって気が乗らねえんだもん。いい修行になっただろ。つうかよ、トシミナまでセネルの船で引っ張ってってもらえばよかったんじゃね？無理だ。さっきは短い距離だからなんとかなっただけだ。俺の船の大きさじゃお前たちの船を長距離運ぶことはできない。ほなら、うちら全員セネルの船に乗せてもらうっちゅうはどうやろ。それもできない。マリントルーパーはそれぞれの担当海域が決まってて、そこから大きく離れるわけにはいかないんだ。へえ、そうなんだ。マリントルーパーって結構厳しいんだね。今はマリントルーパーの人数もかなり少ないからな。少数で世界中の海の安全を守るためには、それなりに厳しい決まり事が必要なんだ。じゃあ、セネルみたいな人が世界中の海で俺たちにやってくれたみたいに人助けしてるってことなの？そうだな。俺みたいに単独で動いてるやつは少ないが、みんなそれぞれの担当海域を守ってるはずだ。陸における騎士団と同じようなものか。敬服するよ。そんな褒められたもんじゃない。少なくとも俺は給料がいいからこの仕事をしてるだけだ。もっとも給料くらい多くもらえなきゃこんな仕事選ぶやついないだろうけどな。ほとんどの時間が海の上での生活。おかげで外の世界で何が起きてるか何もわかりやしない。もう何ヶ月もビジョンセントラルすら見てない。そうなんだ。どうかしたか？なんでもないよ。そうか。村までもう少しだけど、気を抜くなよ。ビジョンセントラル見てないってことは、セネル、俺たちがトガビトだって気づいてないんだ。なるほどやな。知ってあったら、あんな自然に対応するわけあらへんし。このまま気づかれないといいけど、それはそれで騙してるみたいで気が引けちゃうね。楽しませてくれよ。全力でいくよ。じゃあ俺は全力でサボるわ。これでどうです？ブラスタリオ！
重みに刻め、せっか熱レイザン。俺がみんなを守ってあげる。正念場です。みんな行きましょう。さあ逃げなさい。行きます。矢と交わりし悪しき魂でイクリントブレイズ。誰かを守りたい気持ちが私の戦う理由です。よし、ここまで来れば技術者のいる村は目の前だ。何が？こいつ、海で戦った魔物と雰囲気が似てる。厄介なのがいたもんだ。ちょうどよかったぜ。前回遊べなかった分、楽しませてもらわねえと。なんだ、こいつ、俺たちの方を見ていないぞ。おい、待てよ、逃げんな。行っちゃった。どういうことなの？あの野郎、俺にビビって逃げやがった。そんなわけないじゃない。しかし、どういうことだ。海ではまっすぐ襲ってきたというのに。それが普通だ。あいつが獲物を前にして逃げるなんて聞いたことない。でも、これまずいんじゃない。近くに別の誰かがいたら、その人が襲われるんじゃ。その可能性は高いな。ならこうしてはいられない。追いかけよう。うん、カナタならそうするって分かってたよ。じゃあ追いかけっこだな。俺から逃げられると思うなよ。
には俺のやるべきことがある。流れ玉に気をつけろよ。今だと味方撃っちゃうから。それ流れ玉じゃないよ。楽しませてくれよ。作戦ビーナー、体当たって砕けてこい。そんな作戦ないか。逃がせよ。これねえんだ。全力でサボるわ。セッカーネスレイザン。よし、おいらスモークレスパー。戦いの後は武器の手入れをしないとな。数が多いから大変だ。すぐに終わらせましょう。退くわけにはいかないんです。さあこいつをやるよ。カイドバント神の杖アグリエットシャープ。気をつけろよ。今だと味方撃っちゃうから。それ流れ玉じゃないよ。その身に刻め。セッカーネスレイザン。おいら遊ぼうぜ。リフレイントリガー。マジでやっちゃう。正念場です。みんな行きましょう。行くよ。じゃあ俺は全力でサボるわ。お前たちも飛んだお人よしだな。目的地はもうすぐそこだったのに。やっぱりおせっかいだと思う？いや、そういう奴らの方が信用できる。
セネル。俺も人のこと言えないしな。金のためにマリントルーパーやってるはずなのに、こうやって一銭にもならないおせっかい。でも、俺は間違ったことしてるとは思わない。シャーリーだって、きっとそう言うはずだ。シャーリー？妹だ。俺はシャーリーのためにも、もっとお金を稼がなきゃならない。妹か。大切な人なんだね、セネルにとって。ああ。俺が絶対に守ってやりたい。誰よりも大切な存在だ。ヤツの声だ。近くにいるぞ。この声、興奮してる。誰かを襲ってるのか。間に合って。いちいち吠えないでよ。うるさくてかなわない。黙って私に殺されなさい。あの人は生きて帰れると思わないか。あんたたち、あの時の。今はこいつを倒しましょう。
一緒に。今度は俺たちがベルベットを助けるよ。容赦しない。消えない霧じゃんで果てろ。リザルフェイン。はっ、貫く燃えてろ。イグナイトフィア。一度助けてもらったんだ。ベルベット、久しぶりだね。ミラは一緒じゃないの？ミラとははぐれた。あんたたちと別れた後すぐにね。そうなの。無事だといいけど。あいつがそう簡単に死ぬわけないわ。いる。死ぬなんて私が許さない。なんや、訳ありみたいやね。ミラのこともいいわ。どうせいつか会えるから。それより今は。ねえ、あんたたち、巨大な化身を見なかった？化身？今戦った奴の名前よ。でも、私が探してるのはもっと大物。でかいのがこの近くにいるはずなの。そんなことがわかるんだ。あいつの生息地はマリントルーパーが何年操作しても掴めてないってのに。私にはわかるの。それだけのことよ。本来なら居場所が正確に捉えられるはず。だけどこいつだけは詳細な位置が掴みきれない。他のやつと何か違うってこと？一体何？なんだこの女、わかるだのわからねえだろ。うぜえな。でも嘘をついてるとは思えない。近くにもっと大物がいるなら何とかしなきゃ。せやったら一遍村に行ってみえ。それだけの大物やったら誰か情報持ってはるかも。そうだね、ベルベットも一緒に行こうよ。わかった。改めてよろしくね、ベルベット。他の仲間も紹介するよ。必要ない。私は慣れ合うつもりはないから。ベルベット、いけずなお人やな。
戦ってる時に見えたわ。あんたたち全員刻印がある。罪の刻印とは少し違うみたいだけど。俺も気にはなってたんだ。何なんだあの刻印は。隠してもしょうがないよね。正直に話すよ、セネル、ベルベット。俺たちは全員トガビトなんだ。なんだって。
でも信じてほしい。トカビトだけど、悪いことしたわけじゃないんだ。確かに罪を犯したけど、それにはちゃんと理由があって。そう、間違ってるのは、悪いのはこの世界の方なんだ。だから俺たちは、こんな世界を変えるために。もういい。セネル。ここまで一緒にいて、わからないはずないだろう。他人のために走り回れるお前たちが、悪人のはずない。俺は信じるよ、カナダの言ってること。セネル、ありがとう。私は興味ない。化身を倒す力になるなら、利用する。それだけよ。分かってくれたみたい。よかった。どうかしたの？ミゼラ。カナタ、今言ったこと、悪いことしたわけじゃないって、それは。何？ごめんなさい。なんでもない。ミゼラ？お前ハゲるぞ。